さあ時刻は、午後2時を回りました。 FM 宜野湾を聞きの皆様こんにちは。この時間は宜野湾市生き生きライフの番組でございます。宜野湾市宜野湾生き生きライフの、時間でございます。お相手は FM 宜野湾の山内です。この番組はですね、健康とかですね、あるいは生き生きと生活できるための情報をお伝えしていく番組でございます。なるべく素敵なゲストさん呼んでですね、お招きしていろんなその健康あるいは生き生きと過ごす、生活を送るためのその情報をお伝えしていきたいと思います。さあ早速、自己紹介していただきましょう。本日もゲストが来ていただいております。それでは生田さんどうぞから。あ、こんにちは、はい、宜野湾市役所市民共同推進課の生田と言います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。そしてはい、同じく市民共同推進課の屋良さつきと申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。市民共同課というところから来ていらっしゃる推進課ですね市民共同推進課、はい、推進課、パッと聞いただけじゃどんなあれなのかちょっとわからないんですけど、はい、まあ、ざっくり言うとどんな課ですか？市民共同推進課では、まあ、大きく分けて3つ事業をやってまして、はい、3つ事業、はい、まあ、1つはあの市民共同推進係ということで、はい、市民といろいろと何かやろうというようなことを計画しているかと、はいはいはい、あとは平和国際交流の事業、うん、で私たちが、本日来たのが男女共同参画と DV の、はい、あの啓発事業を行っております。なるほど、そういった本当に市民の生活に寄り添うというか、はい、そういった活動されているかということですね。そうですね。なるほど、わかりました。ありがとうございます。さあ、今日はですねもう一組実は素敵なゲストさんいますが、前半は、市民共同推進課の生田さんと屋良さんに、いろんなまたね、イベントの講座とかですね、いろんなイベントありますので、その情報をお伝えしていただきたいと思います。宜野湾生き生きライフ、この番組はですね、メッセージ募集しておりますよ。メールアドレスが797@fmgino1.com、 さらに、ユーストリーム、ツイキャス、そしてサイマル放送でネット放送も行っております。どちらも FM 宜野湾のホームページからチェックすることができますので、ぜひそちらからも番組楽しんでいただければと思います。さあ2時半までの30分生放送でお送りしていく生き生きライフ、ぜひ皆さん最後までお付き合いください。さあお送りしております生き生きライフでございます。本日は、宜野湾市市民共同推進課から来ていただいております生田さんと屋良さんでございます。お二人よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、まずはですね生田さんですかね、その案内福福講座というものがあるということで、はい、福福講座とは一体どういう趣旨というか、はいはい、あの宜野湾市では羽衣プランというものを作成してまして、はい、この羽衣プランが何なのかというと、羽衣プラン、はいはい、男女が互いに人権を尊重しながら、うん、あの性別に関わりなく、はい、あの十分に個性を発揮して男女共同参画をの実現を目指していこうというようなプランなんですが、はい、なるほど。その中で、はい、あのいろいろ事業あるんですけど、はい、私たちの方で福福という施設を持ってまして、うん、はいはいはい、そこで年に10回から12回程度、うん、あの講座を行っているんですよ、うんうんうん、それが福福講座となっています。年に10回から12回、1回、はい、もう1月に1回ぐらいの それぐらいです、ね、感じで、はい、お、今日はちょっとその紹介を、はいはい、と、まあ、あの受講生の募集ということで、あのお邪魔しております。なるほど。その紹介、まずは講座のじゃあ紹介をですね、屋良さんにしていただきましょうか。はい、ですね、
第5回に9月20日に第5回のふくふく講座が行われます。はい、もうすでに5回をやっているところですね。そうですね、4月から、月1程度で、今回5回目になるんですけれども、テーマが更年期なんか怖くない、更年期を上手に過ごすためにということで、助産師の小森香織さんをお呼びして、ワークショップ形式で講座を開催しようと思います。なるほどね、はい。これがなぜ、更年期なのこのテーマなのかというと、先ほど生田さんがおっしゃった羽衣プランの中に、リプロダクティブヘルスライツに関する啓発というあのプランの目的がありまして、難しい言葉が出ましたね。難しいんですけれどもリプロダクティブヘルスライツ、なるほど、日本語に直すと、性と生殖に関する健康の権利というあの意味なんですけれども、日本語にしても難しいですね。性と生殖、性は 性教育の性ですね、と生殖に関する健康と権利という、これの啓発をしましょうというのが羽衣プランの中に入ってるんですね。で、ヘルスの部分では、性や子供を産むことに関わる全てにおいて、身体的にも精神的にも社会的にも良好な状態であるということが望ましいということですね。なるほど。でライツの部分が、自分の意思が尊重され、自分の体に関することを自分自身で決められる権利というのが、このリプロダクティブヘルスライツですね。その啓発の一環として、女性の一生の中で迎える更年期について、ちょっと考えて、あの自分自身の体と心を、見つめてみようということで、ふくふく講座を企画しました。なるほど。これは、更年期を上手に過ごすため の、まあ、そのなんていうんですかね、いろんなこの向き合い方っていう感じですかね。心の利用とか体の利用、更年期をの次が老年期というのに入っていくんですけれども、この老年期を、上手に迎えるために、更年期というの過ごし方っていうのがいかに大事かっていうのをこの小森さんが、お話ししてくれると思います。なるほどですね。更年期はもうホルモンの影響という、そうです、思春期と同じらしいですですね。これ男性はあんまり更年期って聞かないですけど、でも男性も最近やっぱり更年期の問題が多いらしくて、ちょっと今回の講座がちょっと女性のみの参加になってしまうんですけれども、問い合わせでは男性のもありませんかっていうのもやっぱりありまして、最近ねあるみたいですので、さあこれが、9月20日、木曜日ですね。で、ですね、10月までの講座の案内をしてもらわせていただきますと、10月は9日に、相談員のセルフケア、二次受傷バーンアウト対策を考えるということで、宜野湾市内にさよウィメンズメンタルクリニックというところがあるんですけれども、そこの竹下さよ子先生をお呼びして、日頃相談員として働いている皆さんの、相談員自身のセルフケア、やっぱりストレスを抱えるのことが多い仕事ですので、そのやっぱり相談員が元気でなければいい相談ができないということで、相談員のためのセルフケアの講座を9日に10月9日に開催します。なるほど、はい、10月9日これは火曜日でございます。そうですね、火曜日の昼間ですね、これは午後2時から4時までとなっております。で、すいません、もう一つは第7回が、10月27日の土曜日、10時から12時になるんですけれども、朝ですね。そうですね、これは3歳から親子で学ぶ性教育、大切な私の心と体、3歳からとして、この方もいろんなところで講演されている徳永恵子さんという思春期保健相談士、性教育のファシリテーターでもある徳永さんをお呼びして、毎年この方に性教育をやってもらってるんですけれども、今回は親子で一緒に参加できる、性教育ということで、徳永さんは小さいうちから性教育が必要だということを皆さんに教えていただいている方で、その方が、自分の体をとても大切に
自尊心が育まれるっていうことを強く言ってらっしゃる方で、毎年、たくさんの講座の受講生が徳永さんの名前を聞いて参加させて参加してもらってます。はい、どちらもこの3つの講座それぞれ本当になんていうんですかね、バラエティーには飛んでるんですが、はい、やはりすごい大事大切なことを扱ってるなという感じがしますね。はい、そうですね。はい、とても大事なことだと思います。なるほど。まず最初、一番近いのが9月20日、木曜日のこれは、夜の7時、そうですね、はい、7時から9時ですね。7時から9時、夜の7時から9時で、この3つの講座どちらもですね、はい、そうですね、場所ですね、はい、すいません、男女共同参画支援センターふくふくというのが宜野湾市の志摩市の方にあるんですけれども、はい、私は普段そこでお仕事をしています。申し込み、開催場所もそのふくふくの建物内であります。はい、で問い合わせなどもふくふくの方までお願いしてます。はい、じゃあお問い合わせ、はい、はい、お問い合わせが電話番号なんですけれども、はい、098-896-1616、はい、平日の10時から、夕方5時まで、講座の受付をしていますので、はい、お問い合わせ等もありましたらこの番号までよろしくお願いします。わかりました、ありがとうございます。はい、そして、ゆくたさんからもまた別のあれでお知らせがあるという、はい、はい、先ほど言いました、うん、他の事業の案内もしてきてくれということでしたので、はいはいはい、急いで紹介させていただきたいと思います。はい、こちらでいいんですかね。うん、地域づくり塾の授業を募集しています。はい、補助金が、50万を上限に、うん、出ますので、はい、もし興味のある方は市民共同推進課まで連絡ください。はい、役所のホームページ等で確認できます。なるほど。で、あと一つですね、はい、11月11日に三重宜野湾コンベンションシティの方で平和記念事業を行います。うん、はいはいはい、劇団オゼの皆さんたちが、はい、お笑いと平和をテーマにしたオリジナルのヒーローショーを、はいはい、披露する予定です。また長崎に派遣事業もやってるんですけど、その子たち の, 報告会も兼ねてやりますので、ぜひご覧ください。僕ら去年中継しましたよ、これ。あ、やってました。違う会社のあれですね。そう、それです。違う会社。ちょっとまた今年は別の会社が、はい、ぜひ行ってください。要項にお願いします。それですね。はい、どちらもぜひ皆さんね、もう講座もこういった地域づくり事業もですね、あと平和講座ですかね、平和記念事業もですね、市民が、気軽に参加できるイベントとなっておりますので、ぜひそちらも、参加してください。今日はですね、本当にお忙しい中ありがとうございます。はい、ありがとうございます。また10月からですね、10月にもご登場いただいてですね、はい、いろんな告知をしていただきますので、はい、その際もよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。今日は、沖縄市の市民共同宜野湾市の市民共同推進課から、生田さんと矢田さんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは一旦 CM です。はい、すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。もうぐだぐだで申し訳ないです。10分って早かったですね。早いよね。早いですよ、ごめんなさいね。本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、打ち合わせで10月の頭ぐらいに行った方がいい。連絡します。ありがとうございます。どうぞ。すいません、本当に。続いては美人さんの登場でございます。もっと下がなさってね、チーケース。歪んじゃった。さあ、CM 明けまして、生き生きライフをお送りしております。
本日2組目のゲストさんでございます。今日はですね、もうゲスト祭りじゃということでですね、お送りしていますが、もうちょい、はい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 、はい、それでは、自己紹介お願いします。どうぞ。はい、沖縄市でシンプルライフという、まあ、くくりとしては薬局なんですけれども、漢方と、はい、うん、ファスティングのお店をやってます、中曽根のぞみです。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、のぞみさん、ファスティング、はい、なんていうんですか、講師、はい、ファスティング講師、講師、そうですね、相談員違うね、硬いね、硬いね、なんていうんですか、ファスティングのも第一人者ですよね、沖縄では。そう、うん、早い方だ、今はね、うん、結構やってる方も多いではあるんですけれども、はいはいはい、自分が一応始めたのは沖縄来る前、8年前ぐらいから一応ファスティングの勉強させていただいて、うん、そうなんだ、はい、僕もですね、まあ、もうファスティングの説明はね、もうある程度メジャーになってるので、うん、そうですね、まあ、食べない固形物を摂取しない期間ですね、うん、固形物も食べないし、うん、毒素も入れない、そうですね、うん、タバコ厳禁。そう、タバコ、酒はダメですよ。コーヒーもダメですからね。はい、何年ぐらい前ですかね。3年ぐらい前。いやいや、もっと前ですよ。もっと前かな。もうもしかして 4,5 年前だと思いますよ、うん、山田さん。3日間やったんですけど、はい、結構辛かったですね。そうですね。うん、やっぱりタバコ吸われてる方はしんどいと思いますね。うん、あとね、あれやっぱコーヒーもきつかったですね。コーヒーとね、コーヒー、そうですね、うん、結構やっぱりね、コーヒー好きな方は、うん、きついです。カフェインの、ね、うん、この離脱症状ってすごく強いので、はいはいはい、タバコとかお酒よりも何よりも、うん、このコーヒーが多い方っていうのは、うん、ファスティング中きつくなる方が多いです ね。あれカフェイン、だから僕思ったのが、うん、カフェインの方が中毒性というか、うん、そう中毒性が強いんですよ。すごいんだなと思って、はい、アルコールなんかと一緒で、うん、やっぱりこのね、同じこの抜ける時の、はいはいはい、この離脱症状っていうのがカフェインは強くて、うん、この頭痛だったり吐き気だったりが結構やっぱ強く出る方が、うん、やっぱ自分も8年サポートさせてもらって、はい、カフェインが多い人の方がきついですね、うん、やっぱり、うん、ただですね、この、まあのぞみさんの指導のもとやったんですが、やっぱりこの丁寧にいろいろと、うん、最初おかゆ、うんうん、を食べた後にやるとか、うん、また終わった後もお粥食べてとか、うん、その間酵素お腹すいたら飲んでとか、うん、そういった丁寧にやっていただいて、その期間だけでも3キロか4キロぐらい落ちましたから、うんうん、これね、本当いろいろと続けると僕も良かったんでしょうけど、まあ諸事情ありまして続けられず、はい、ただそのなんていうんですかね、今どんどん気軽になっているっていう。そうですね、うん、ファスティングって基本3日以上お勧めしてるんですけども、はいはいはい、まあ、そういった自信がなかったり、うん、日程的に難しいという方なんかは、うん、半日だったり1日のファスティングっていうやり方もありますので、はいはいはい、まあ、半日どこか1食を置き換える、うん、特にまあ朝なんかはやりやすいと思うんですけれども、うん、まあ、そういったどこか1食を、まあ、1週間置き換えるとかっていうだけでも胃腸はしっかり休みますので、うん、まあ、デトックス効果だったり、はい、まあ、ダイエット効果だったりは、うん、しっかり出ますので、うん、まあ、そういった面では気楽に始めやすいと思います、ね、この朝だけっていうのは朝の食事をまず抜くっていう、朝の食事を抜く、はい、結構朝ってもう糖質だけとかこのパンだけとか、うん、何かちょっと甘いものだけとか、はいはい、割とこの栄養素的には偏った方が多いので、はい、まあ、でしかもやっぱ朝って皆さんバタバタしてるので、うん、まあ、そういった面でも酵素に置き換えるだけでも栄養はしっかり取れるし、はい、時間もしっかりできるので、うんうん、まあ、朝のバタバタは減りますね。なるほど、うん、でまた朝ってこの体内時計的にもやっぱりこのデトックスする時間になるので、はいはいはい、まあ、朝置き換えるっていうのは、うん、そういうデトックスしたい方には、うん、やりやすい時間ですね。結構効果があるということですが、そうですね、結構やっぱりね、夜はねご飯ゆっくり食べたり家族のコミュニケーションだったり、そうそう、また付き合いとかね、そうそう、お酒も飲みたいっていうのもあるので、うんうん、朝が一番やりやすいかなと思いますね。そうなんですよね、うん、付き合いで僕もちょっと断念した部分もあるので、このまたファスティングのイベントもあるということで、うん、あ、
そうですね、はい、自分がちょっと来週ちょっと抜歯することになって。抜歯？そう、親知らずを。なるほど。そうそう、はいはいはい、どっちにしろもちょっと食べられないので、うんうん、はい、もう自分がファスティングもそれだったら、せっかくだったら今やろうかなって、はいはい、まあ、こういった体の修復機能っていうのも高めてくれるので、うん、まあ、抜歯した後の治りも、はい、とってもいいので、はい、その期間にファスティングやろうと思ってます、うん、で、まあ、せっかくだったら自分は5日間やろうと思ってるんですけれども、うん、はい、はい、23日また祝日の真ん中の日からになるんですけど23から27まで5日間ファスティング自分がやろうと思ってますので、はい、うんうん、もし興味がある方、一人で寂しいなっていう方なんかは私と一緒に、ファスティングやりませんかっていう形で今、募集してます、はい、で、ちょっと準備だったり、うん、その以前にカウンセリングだったりさせていただきますので、うん、お申し込み自体は、20日まで、はい、20日まで、申し込みはやっているということですね、はい、で、23から、はい、これはもう皆さん5日間この期間にはですね、自分と一緒にやる方は5日間なんですけれども、はい、まあ、3日間とか興味がある方は全然いつでもサポート自体はお受けしてます、はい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 、私と一緒に誰かやりませんかっていうそれだけですで私と一緒にやりたくない方は全然いつでも来ていただいて構わないんですけど、いや、ただまあ、お話伺ったら、はい、実は一緒にやった方が効果的っていう、はいはい、楽しいですね、やっぱり自分も自分なんか特に誰もサポートしてくれる人がいないので、うん、一人で黙々とやらないといけないんですけど、うん、まあ、基本ね、一人でも私が1週間サポートさせていただくので、うん、一人っていう感じは、まあ、感じにくいとは思うんですけども、うん、一人って結構やっぱりね、寂しいですよね、寂しいですね、何でもね、何でも、はい、そうそう、だから結構ね、グループファスティングって今までよくやるんですけど、うん、まあ、知らない人同士が集まったり、うん、逆にお友達同士、萌え仲間同士だったりで申し込んで、うん、そのみんなでスケジュールを組んで一緒にやるっていうと、うん、すごく皆さん楽しいし、相乗効果で結果も割と出やすいです。なので、まあ、ファスティングって食べないけれども、はい、苦行ではないので、うん、苦しい、辛い期間ではないので、まあ、より楽しくできるように、うん、まあ、みんなでやる方が、まあ、おすすめではありますね。そうですね、ぜひ、はい、楽しんでやる、はい、ということがやっぱり目標で、はい、しかも続きますしね、そうですね、その方がね、はい、もうどこまでもいける感じがしますから。あ、そうなんだ、うん、一人で、あ、一生食べなくても大丈夫かなちょっと一生思うぐらいあ、でもね、僕、うん、ファスティングやった時にそんなあれはありましたよ。あ、うん、余裕だな、うん、そうそう、なんか思ったよりもみんな余裕なんですよ、うん、そうそうそう、やる前ができるかなっていう不安の方が大きいけど、うん、いざやってみると本当にすごく簡単なので、そうそうそう、うん、しかもね、酵素飲むから、うん、実は空腹感っていうのは一番余裕でしたね。そうですね、うん、口寂しい感じはあるんですよ、噛むものがないので、うん、1日目のちょっと口寂しさはあるけれども、うん、まあ、2日目3日は逆にちょっとファスティングはいみたいな、うん、そう、楽しくなってくる、慣れた全然、そうそうそう、感じるので、うん、割とどなたでも挑戦しやすい、うん、で結果が出やすい健康法だと思います、うん、そうですね、はい、ぜひですね、これを聞いてる方、興味がある方、ファスティング興味がある方っていうのは多いと思うので、はい、そうですね、ぜひご夫婦とかね、はい、まあ、あるいは男性でも奥さん誘ってみてとか、そうですね、はい、ご夫婦でされる方も多いです、うん、うちでは夫婦でやるととっても僕はいいと思います、うん、特に男性もやった方がいいと思うんですけど、うん、ね、奥さんがいろいろと準備してくれるので、はい、そうですよね、うん、大変なんですよね、だから片方がやって、そうそうそう、奥さんなんか特に奥さんだけがやって、でも旦那さんのご飯は準備しないといけないっていうと、そう、結構ストレスになるので、ストレスになるからね、まあ、お互いね、綺麗になって、うん、かっこよくなってっていうとね、やっぱり嬉しいことでもあると思うので、本当です、うん、ぜひご夫婦でも、はい、チャレンジをお待ちしております。これ興味ある方はどこに連絡をすればいいですか、はい、うちの、まあ、お電話でお問い合わせいただいても構わないですし、はい、まあ、ホームページからメールに、はい、飛んでメールでご相談いただいても構わないです、はい、うん、まあ、ご予約いただいた方が確実ですね、はい、ホームページがシンプルライフで、はいはい、そうですね、探せますので、はい、ぜひですね、興味ある方、はい、これを機にちょっとやってみたいという、まあ、本当に、のぞみさんね、気軽にいろいろと相談乗ってくれますので、はい、
これがこうって決まったあれはないですからね。そうですね、いろんな、まあ、お話だけ聞いて検討されてもいいと思います、うん、自分がやりたいなと思うあのベストなタイミングで来ていただければいいかなと思います、うん、本当にぜひですね、お問い合わせいただければと思います。また、店舗は子どもの国の向かいにありますので、はい、向かいのファミリーマートの横、はい、そうですね、もう非常に分かりやすいです。そうですね、あの何色って言うんでしょうか、水色あの色のついた壁のところなんです。確かにあの色はちょっとただ、ね、鮮やかで目立ちますの で、 そうです、ね、はい、あのティファニー色なんですけどね。ティファニー色って分からないんだ。勝手にね、あの本当あのこうなんていうのかな、おしゃれな漢方屋さんとなってます、うん、非常に女性のお客様多くてあの入りやすいと思いますので、はい、ぜひあの、まあ、直接伺ってもいいですし、またフェイスブック等々でもありますし、うん、そうですね、はい、ホームページもありますので、はい、ぜひそちらからアクセスしてみてください、はい、本日すいません、あの本当にいえいえとんでもないです、こんな急急で、はい、生き生きライフをお送りしてきました、はい、お相手は FM ギナー山内とシンプルライフの中曽根のぞみです。ありがとうございました、はい、それでは皆さんまた来週、さよなら。すみません、ありがとうございます。あ、いいえ、ありがとうございます。思ったよりも時間ありました。あ、そう、本当またぜひ呼んでいいですか、うん、お疲れ様です。お疲れ様です。